数学問題。20秒以内に解きたい中3レベルの両問、おまけ問題付きです。では始めましょう。図において AD の長さを求めてください。では解説をします。点 C から DA に平行な線を引き、 BA の延長線との交点を E とすると、錯角より角 DAC イコール角 ACE、 同位角より角 BAD イコール角 BEC より、三角形 ACE は二等辺三角形となり、 AE イコール AC イコール4センチです。点 A から CE に垂線 AF を下ろすとき、三角形 ACF と三角形 AEF は2対1対ルート3型より上のように長さが決まります。三角形 ABD と三角形 EBC の相似により上のようになり、AD イコール5分の12ルート3センチとなります。おまけ問題です。図のように AB イコール3センチ、AC イコール2センチの三角形 ABC があります。角 A の二等分線と辺 BC との交点を D とします。直線 AD 上に角 AEB イコール90度となるように点 E を取ります。 AD 対 DE を求めてください。この問題が解けた方はコメントをお待ちしております。なお他の動画でこの問題を楽に解く方法を解説していますので、概要欄の URL からご覧になってください。